皆さんこんにちは。診断で実装されたリトルナイトフェニックスギアブレードにより強化された遠征騎士デッキですが、さらなる強化を目指し新たな出張パートナーを探していきたいと思います。今回は新たな出張パートナーとして勇者を組み合わせてみました。まずは勇者の展開パターンをご覧いただき、その後デッキ紹介させていただきます。こちらの先行です。まずは勇者展開をし、その後遠征騎士展開をして盤面を強化していきます。聖殿の水使いの効果を発動し、アラメシアの儀をサーチします。アラメシアの儀を発動し、勇者トークンを特殊召喚。デッキから運命の旅路を表側表示で置きます。運命の旅路の効果を発動し、グリフォンライダーをサーチ、ドラコバックを墓地へ送ります。墓地へ送られたドラコバックの効果を発動。チェーンしてグリフォンライダーを特殊召喚し、ドラコバックを勇者トークンへ装備します。ここから遠征騎士展開をしていきます。ドラコバックを墓地へ送り、オリビエを特殊召喚します。リッチャルデットを召喚し、2体で聖騎士の追走イゾルデをリンク召喚。イゾルデの効果を発動しますが、ここで無限包容を発動されます。チェーンしてグリフォンライダーの効果を発動します。シャンドラの効果をチェーンしてロールバックを墓地へ送られます。ハカーナの効果を発動し、シャンドラの効果を無効にします。ここでチェーンが終わります。これまではイゾルデの効果が無効化されてしまうと展開が止まってしまうことがありましたが、勇者展開によるグリフォンライダーで止めることができます。イゾルデの効果でネオスをサーチします。2つ目の効果で4枚の装備魔法を墓地へ送ったタイミングで相手の方にロールバックの効果を使い、無限包容の効果を使用され、イゾルデの効果は止められます。墓地へ送ったギアブレードの効果を発動し回収します。オリビエをイゾルデへ装備しターンエンドです。装備カードを装備したモンスターは運命の旅路の効果で1回分の戦闘耐性がついています。お相手の方はアリアスの効果を発動しダルマカルマをセット、さらに1枚セットしてターンエンドです。大聖剣博物館をドロー。まずは運命の旅路の効果を発動しグリフォンライダーをサーチ、ギアブレードを墓地へ送ります。チェーンしてグリフォンライダーを特殊召喚します。ここでお相手の方がサレンダーされました。対戦ありがとうございました。それではデッキ紹介させていただきます。勇者ギミックを遠征騎士デッキへ組み込んだ構成としており、聖殿の水使い、アラメシアの儀、グリフォンライダー、運命の旅路、ドラコバックを採用しています。アラメシアの儀を発動するターンは召喚したモンスター効果を使用することができなくなるため、初動となるモンスターからモルドレッドを外し、円卓の聖騎士ギミックも外しています。代わりにデュランダルやトゥルパンの枚数を増やした構築としました。アラメシアの儀を発動した後にどう遠征騎士展開をしていくか、次のデュエルをご覧ください。動画の最後に勇者ギミックと遠征騎士のシナジー効果について解説しますので、最後までご覧いただけると嬉しいです。それでは勇者展開から始めていきます。アラメシアの儀を発動し、勇者トークンを特殊召喚、運命の旅路を表側表示で置きます。運命の旅路の効果を発動し、グリフォンライダーをサーチ、そのままグリフォンライダーを特殊召喚します。モンスターが特殊召喚されたので、運命の旅路の効果を発動し、ドラコバックを手札に加えます。オジエを召喚しますが、オジエの効果は使えません。リナルドを特殊召喚し、オリビエを回収します。2体で聖剣をめぐる王妃アンジェリカをシンクロ召喚します。アンジェリカの効果を発動し、大聖剣博物館をサーチ。大聖剣博物館の効果を発動し、弱ユーズをサーチします。ドラコバックを発動し、アンジェリカを装備対象に取ります。対象に取られたアンジェリカの効果を発動します。デッキからティルパンを墓地へ送り、自身を除外。遠征騎士道ローランを特殊召喚します。墓地へ送られたドラコバックの効果を発動し、勇者トークンへ装備。オジエをローランへ装備し、大聖剣博物館の効果で特殊召喚します。特殊召喚したオジエの効果を発動し、ゴッドフェニックスを墓地へ送ります。弱ユーズの効果を発動し、ゴッドフェニックスを回収します。墓地のティルパンの効果を発動し、特殊召喚します。オジエとティルパンの2体で聖騎士の追走イゾルデをリンク召喚します。イゾルデの効果を発動し、ネオスをサーチ。2つ目の効果で4枚の装備魔法を墓地へ送り、文字を特殊召喚。墓地へ送られたギアブレードの効果を発動し、回収します。モージとローランの2体で遠征騎士でシャルルをシンクロ召喚します。
墓地へ送られた文字の効果を発動し、3枚デッキへ戻し、1枚ドローします。ローランをシャルルへ装備し、リンク1、シャルル大帝をリンク召喚します。シャルル大帝の効果を発動し、シャルルを装備します。ゴッドフェニックスの効果を発動し、アルマスを除外、自身を特殊召喚します。エンドフェーズでアンジェリカがフィールドに戻り、シャルルの効果でエンジェリング、オリビエを装備し、ターンエンドです。アラメシアの儀により召喚モンスターの効果は発動できなくなりますが、展開をうまくつなげていくことで自分フィールドを埋め尽くす展開をすることができます。お相手の方がロード・オブ・ドラゴンの効果を発動してきますが、グリフォンライダーで無効破壊します。次にホルスの栄光イムセティの効果を発動してきましたので、ゴッドフェニックスの効果で無効破壊します。ここでお相手の方がサレンダーされました。対戦ありがとうございました。最後に運命の旅路から展開するパターンをご紹介します。運命の旅路を発動します。聖杯の継承を発動しますが、うららを発動されましたので、墓穴で止めます。聖杯の継承でオジエをサーチ。オジエを召喚したタイミングで運命の旅路の効果も発動します。オジエの効果でティルパンを墓地へ送り、ドラコバックをサーチします。リナルドを特殊召喚し、2体で聖剣を握る王妃、アンジェリカをシンクロ召喚します。アンジェリカの効果で大聖剣博物館をサーチします。ドラコバックの効果を発動し、アンジェリカを対象に取ります。対象に取られたので、アンジェリカの効果を発動し、ゴッドフェニックスを墓地へ送り、自身を除外、遠征騎士道ローランを特殊召喚します。ジョアユーズの効果を発動し、ゴッドフェニックスを回収。ジョアユーズを除外し、ゴッドフェニックスを特殊召喚します。ティルパンを装備し、大聖剣博物館を発動。大聖剣博物館の効果を発動し、デュランダルをサーチします。大聖剣博物館の効果でティルパンを特殊召喚し、2体で遠征騎士帝シャルルをシンクロ召喚します。墓地のローランをシャルルへ装備し、リンク1シャルル大帝をリンク召喚します。シャルル大帝の効果を発動し、シャルルを装備します。オジエをシャルル大帝に装備し、効果破壊耐性をつけておきます。墓地のティルパンを特殊召喚し、デュランダルを装備。デュランダルの効果を発動し、キリビレディをサーチ。キリビレディの効果を発動し、特殊召喚します。1体で聖騎士の追走イゾルデをリンク召喚します。イゾルデの効果でネオスをサーチ。2つ目の効果で4枚の装備魔法を墓地へ送り、モージを特殊召喚。墓地へ送られたギアブレードの効果を発動し、回収します。エンドフェーズでシャルル大帝の効果を発動し、エンジェリング、オリビエを装備し、ターンエンドです。イゾルデとモージでリトルナイトまでつなげることができたので、もう1妨害増やすことができました。お相手の方はレディー・デバッカーを召喚し、効果を発動してきたので、ゴッドフェニックスの効果を発動し、無効破壊します。サラマングレイドサークルを発動してきますが、エンジェリングにより無効となります。次にサラマングレイドハートを発動してきますが、シャルル大帝により無効破壊します。ここでお相手の方がサレンダーされました。対戦ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。今回は勇者と遠征騎士を組み合わせたデッキをご紹介しました。勇者ギミックによりグリフォンライダーを展開することでニビルケアができるようになったり、アンジェリカやイゾルデに対するうららや無限包容を止めることができるようになりました。また、運命の旅路による戦闘破壊耐性は装備カードを使う遠征騎士と相性が良く、ドラコバックは墓地へ送られた場合、勇者トークンへ装備することができるので、こちらのカードも遠征騎士の展開と相性が良いです。6月7日の新レギュレーションでアラメシアの儀が制限解除されたので、アラメシアの儀の枚数を増やすのも良いと思います。この動画がいいなと思ってくださった方は、グッドボタン、チャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。